岳じゃないんだ。あれが北の又岳、多分。で、こっちはすごい、実は槍ヶ岳まで見える。すげえ。間もなく日の出を迎えます。よし、あ、黒部の肩が見えてきたよ。あそこの登りはきつそうだな。黒部の最後の登りがすごいね。日が高くなってきて、後ろ立山連峰あたりなんですね。暑いよ。もう T シャツで十分。朝の今何時だろう。朝のまだ5時ぐらいだと思うんですけど、5時じゃないか、5時、6時前か、6時前で暑いです。
すいません。戻ってきた。薬師岳。お、太郎ダイヤ。おや、見えた見えた。テントは見えないな。よし、あと1時間で帰れるかな。よし。
した。ですぐに食べれるものを先に食べて。